本業は企業の代表、副業で新しい法人を立ち上げた理由とは。介護施設を中心に完全調理食品の営業代行という本業とは全くビジネスモデルが異なるが、古い知人からの一緒にやりたいという熱いオファーを受け設立を決意。従業員がいない一人での挑戦だからこそ大切にしているのは信念を貫くこと。失敗しても決して下を向かず次へと進む姿勢を重んじています。今はまだ基盤の段階。今後は商材や業界を広げ、ゆくゆくはこの事業に専念するという人生を見据えたビジョンを描かれています。これからも皆様の会社設立をサポートします。会社設立、東京スマイル。